こんにちは、メリークリスマス、松田明美です。今日はですね、自分のお仕事の選び方というかな、テーマですね、理想から逆算するっていうお話をさせてもらいたいなって思ってます。私自身ですね、本当に20代、ちっちゃな頃から私は本当にお嫁さんになりたかったんですよね。専業主婦になりたかった。お仕事は嫌いでした。なのでもう専業主婦になって、本当にもうお家から出ないようなね、そんな理想ですね、夢を思い描いてたわけですよ。でもう20代は本当に恋愛そして婚活な感じで、でまあ結婚この人とするのかなって思ってた人と、ある時この人と結婚あんまりしたくないかもって思った時に、急に現実に戻って、あれ、これはこのまま結婚するにしろしないにしろ、私は自分で食べていけることをしていかなきゃいけないんだなって、その時初めて思ったんですね。で、同じやるんだったら仕事ってね、もうだってずっとついてきますよね。だってご飯食べるためにはお金がないといけないし、お金を稼ぐためにはやっぱりお仕事しなきゃいけないし、ということで、どうせその仕事をするんだったらやっぱり好きなことの方がいいよなって、楽しいことを好きなことの方がいいよなって、それで思ったんですね。じゃあ私の好きなことって何って思った時に見つけられなくって、そこからですね、すごい、いわゆるね、自分探しというのですか、自分探しをしましたね。あれもこれもやってみては、ああ全部これ違うって思ってやめていくっていうような感じですよね。でその時に取った、今はちょっと名前が変わってるみたいなんだけど、宅建とか資格はね、取りました。資格は自分の自信になったけれども、でもそれがやりたいかって言ったらやりたいことではないわけですよね。だからすごいすごい、もう私はその好きなことを見つけるまでが結構時間がかかったんですけれども、そもそもじゃあ好きなことを仕事にしようと思った時に、自分の理想というか、どうなりたいのかなっていうところを考えました。職種を見つけるためにだったかな。でその時に、ね、私が今でも覚えてるんだけども、書いてたことって、とにかく満員電車に乗りたくない、朝目覚まし時計に起こされたくないというような、誰かに指図されたくないというようなね、こうちょっとこうわがままというか、なんというかですね、何とかしたくないっていうところから逃げたいって気持ちの方がきっと強かったんでしょうね。で世の中にはそれをしなくても生きていける仕事があるんだったらそれがいいって思ってたんですね。でそんな時に出会ったのが、それから海外と日本、旅行が大好きだったので、海外と日本を行き来できる仕事がしたい、ね、仕事になったら海外行けますからね。でそういう仕事がしたいっていうふうに思った時に、いろいろ探して遠回りして探した、出会ったのが雑貨屋さんだったんですよ。でもちろん可愛いもの大好き、お買い物大好きだから、自分で雑貨屋さん開いたら本当に可愛いものに囲まれて、好きなものね、買ってきて囲まれて、でそれで、ね、お客様に売って喜んでもらえるんだったら、こんないい仕事ないかもと思って、雑貨屋さんになりたいっていうところからのスタートでした。まあそれでね、転職をして、雑貨屋さんになるためのね、アドバイスができるぐらいまで行ったんですけれども、その時にね、会社がね、ちょっと雑貨ってほら在庫をね、積まなきゃいけないですか。でその在庫が過剰にあって、これどうするんだってことになった時に、もうこの先何かを仕入れたりすることがなく、お店こう縮小されていくんだなって思ったら、もうここでできることがないなって思って、でその時にふと思ったのが、なんかみんな雑貨屋さんになりたい人って聞くことが同じだから、じゃあそれをね、教えてあげられる本を出せばいいかもってふと思ったんですよ、本当に何気なしに。で出版社さんにね、電話をして、この話をよくしてるんだけれども、本出したいんですけどいくらかかりますかって聞いたら、いや内容面白かったらただで出せますよって言ってもらえて、じゃあっていうことで企画書を送ったら、1週間後にね、編集長さんから電話いただいて、面白いからやりましょうってことで、私の1冊目の本が出版されたんですね。でその出版された時に、印税が入ってくるんですけれども、
この印税が入ってきた時に、うわ、これ文章を書く仕事ってめっちゃいいじゃんって思ったんですよ。なんでって言ったら、その時私は自分の経験を書いただけだったんですよね。だから何かすごい調べ物をしたりとか、それから何か誰かに聞きに行ったりとかっていうことがなく、全て私が思ってたことをもう夢中になってね、パソコンに打っていったら本ができたって感じで、これ楽しいって思ったんですよ。で、エッセイストになりたいって思って、それでフリーランスになろうって言ってフリーランスになったんですね。ところがですよ、そんな一冊本を出しただけの私に、先生、次もこれ書いてくださいなんていう話はないわけですよ。だから私は、じゃあ、どうしたらその出版社さんとつながれるかなって思えて、ライターもうね、経験ないライターから一からスタートして、でライターのお仕事をさせてもらいながら、だんだんですね、コンサルティングのお仕事であったりとか、声がかかった某専門学校ですよね、で雑貨のことを教える先生になっていったんですね。でもその時は私がもう自問自答いつもしてました。これが本当に私のやりたかったことか、これが私の一生の仕事なのかってすっごい思ってましたね。どれも書くこと以外は好きじゃなかったんですよ。で、書くことも、例えば編集さんからね、やっぱり雑誌によって使っていい言葉とか言い回しとか文字量とかすごい決められてたから、それが真っ赤っかになって戻ってくるんですよ。いつもここ書き直し、これうちの編集部では使わない言葉とかっていろいろ書いてくるんですよ。もう小学校の時のテストをこう戻ってきたみたいな気分になって、いやもうこれ違う、私が書きたいのは私が思っていること、感じたことを書くことだって思ってたから、どれやってもね、講師の仕事やってもこの仕事はいつか辞めるって思ってたし、ああ早く辞めたいなぐらいに思ってたしね。で、そんなこんなでまあやってたけれども、結局ね、その時の経験ですか、もう本当にいろんな会社さんからコンサルティングのお仕事の依頼を受けたんだけれども、仕事は取れたんですよ。仕事を取るセンスはあったんだけれども、なんかこう何かを実行していくっていうところが私には足りてなかったみたいで、まあ切られちゃったとこもあるし、自分から辞退させてもらったところもあるしっていうようなね感じでした。で、そうしてるうちに、あの人は喜んでくれないとお金出してくれないんだなっていうことに、その時にね、なんか改めて思ったんですね。で、毎月それを安定的にいただけるようになるって本当に大変なことだなって。もうその時30代でしたけどね、その時に初めてね、うちのお父さんに感謝しましたよ。お父さんだってもともと競輪選手だったんですね、お父さんね。で、女の子3人生まれて危ないからって母親や両親に反対されて結局辞めて、でその後、お父さんが仕事の愚痴や不満を言ってることは聞いたことないですけれどもね、もう大変だったでしょうね、お父さんね、慣れない他のお仕事したりとかしてね、すごい大変だったんじゃないかなって今思います。もうその時にね、もう毎月お金を安定的に作るって本当に大変なんだなって、で改めて周りの人にも感謝できるようになりましたね。で、そんな時にですね、私が、そうでした理想からの逆算でしたよね。で、そんな時にですね、また改めて、じゃあ自分がやりたいことって何なのっていうことで、起業した時から変わってないです。私は旅行に行きたい、まあ、できればですね、私は本当ビジネスクラスでの旅にずっと憧れてた人だったので、もうビジネスクラスに乗っていつでも好きな時に旅行に行けるようになりたい。で、そのためにはどういうお仕事をしたらいいのかなっていうことはずっと根源にあります。たまたまそれが雑貨屋さんではないんだなっていうことに気がついて、でね、それからどっかの母ちゃんさんにどっぷり使ってコンサルティングするっていうのも、あ、違うんだなってことに気がついて、あ、だったら私は私と、まあ、一個人の方にこういろいろと私ができることを教えさせていただいて、で、お金をいただくってお仕事をしよう。なおかつ私は東京にね、事務所今もありますけれども、アトリエありますけれども、ね、本を出したおかげでもう世界、まあ、全国ですね、日本中から生徒さんが来てくださったんですけれども、でもやっぱり遠いから1回とかで終わっちゃうんですよ。
そうするとなかなか続けることが難しいなっていうんで、初めて、オンラインにしたというか、その時にですね、オンラインだったらいつでも参加してもらえる、私も自由、生徒さんも自由っていうね、そんな感じでオンライン化してったんですね。だからオンラインにしたのはもう本当に雑貨の仕事塾立ち上げてからもう9年近くなるのかな。ちゃんとね、振り返りしたことないですよ。9年ぐらい経ってると思います。その9年間の中で状況環境いろいろ変わってきてますので、最近はね、動画や、動画を使ってコンテンツを配信して、でオンラインでサポートするっていうのをやらせてもらってます。つまりどういうことか、私は何が言いたかったのかって言ったら、自分がなりたい理想ってあるじゃないですか。私の場合にはほら、自由とそれから、旅っていうのが切り離せなかったので、それを実現させてくれるお仕事で私ができることは何だろう。好きか嫌いかはちょっと置いといて、お金にするために必要だったのが、私ができることでなおかつお客さんが喜んでくれることだったんですよ。なので自分の理想の未来だって、これがなかったら独立して何かやりたいっていう気持ちは起きないじゃないですか。だから私の場合には旅、それから自由とやっぱりお金もありますよね。なのでそれを実現してくれるお仕事をする、それが、私はね、講師として、ハンドメイド作家さんのブランディングであったり、作家さん開業であったり教えることができる、必要としてくれてる人がいるから、お金を払ってでも皆さんね、それ実現したいって言ってお金を払ってくださるということで、でもこれ双方にね、これがいい関係が生まれるわけですよ。なのでどんな仕事をするかとか、もちろん好きであるってすごい大事です。私の中での好きはそれで言ったら、もう昔からで言ったらね、雑貨の部分でしょうね。でも雑貨の部分が今度はハンドメイド雑貨になって、もっぱら私は買う側なんですけれども、でもやっぱりその雑貨っていう延長線上に私のこうお仕事がありました。私のお仕事は私の理想を叶えてくれるお仕事です。ね、最初から講師が好きだったわけでもないですし、私経営者になろうっていうのもあんまり思ってなかったです。経営者って大変だなって思いますしね。だからそういう意味で言うと、何が喜んでもらえるかなっていうことと、それに対して努力し続けていくことができるかなっていうのが大事じゃないかなって思ったので、今日はメルマガにプラスしてこのお話をさせていただきました。今日はクリスマスイブですね。なんかクリスマスイブだと思ったら、なんか私もなんか自分にプレゼント買っちゃおうかなっていう気持ちになってきててですね、この間それこそクリシャンディオールとルイ・ヴィトンとバッグ見に行ったんですけど、どうもそこに心が動かなくって、今日ね、洗濯した後やっぱり洗濯機買おうって思いました。ちょっと色気がないのでね、ディオールのクリスマスコフレも買っちゃおうかななんて思ってます。それでは皆さんも素敵なクリスマスをお過ごしください。またぜひチャンネル登録の方もお願いします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。